さて、皆様こんにちは、こんばんは、おはようございます。アクセスです。今日ね、ようやく乗る時が来ましたよ。アトラスガンダムの訓練仕様。まあ、向かっても自滅するだけかな。まあやってみるか。よし、練習場には乗ったんですけどね、初乗りです。はい、やっていこう。さあ、どうですか。ゴホほい。うわー、もっと思ったよりダウンが早かったぜ。アタックのマンシャー、いただきます。間違って変形しまったやろ。マシンガンを食らいな。ほっ、おっと、シールドアタック。よし、ナイスナイスナイス、助かったぜ。よし、さてどうしようかな。いい感じだ。もっとそっちから吉村ますね。敵が来たぞ。さて、シールドアタックを外した。シールドアタック、癖に抜けそう。うわっ、うわっ、ちょっと俺もまだまだだな。シールドアタックマルシャがさっきのがね、なかなかいい感じだったんでね、あれを決めていきたい。さあ、乱戦に飛び込む。いくぞ。おいおいおい、シールドアタックのマルシャ、いただきます。気持ちいい、いいですね。シールドアタックからのマル、うう、さあバーシ、よし、なかなかやるな。やるじゃないか。助かったぞ。さあ行こうぜ。もう圧倒的じゃないか、中継がね。ああ、10番も来たか。よし、反転して10番を元気にするか。さあ行くぜ、連携していくぞ。うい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 。さて変形をといって下に来る。シールドアタックを食らわせたいが、オーバーヒート、ナイス。うふーい、その中継を取りつつのシールドアタックだ。よし、すまない。よし、打ち尽くしてほしい。やっぱなん、すごい武装が優秀ですよね、アトラスガンダム。いやー、よし、任せとけ。中央に行くぜ。よし、ふい、シューでシールドアタックを食らわせたい。さあ、マルシャを食らいな。よし、ほい、お、ナイス、やるじゃないか。完璧な連携だぜ。おっと、アトラスか。よし、ほいほい。さあ、必ずどっかで息切れするはずだ。ここだ。おっと、外したか。うわナイスカット、助かったぜ。そう、うほい、マシンガンだ。マシンガンのダメージ倍率も非常に優秀な感じがするな。気のせいかな。まあ、危ない。ほいほい。さて、10番を落としに行くか。中継は取ってくれてるし、もう助かりますよ。マシンガンで合流していくか。シールドアタック、おっと、うわー、いってー、やられたぜ。まあ、あとは味方がなんとかしてくれるだろう。頼んだぜ。さて、俺は2番さん、あー、ここの防衛に行くか。相手はアトラスか。ミラーマッチの場合、鍵となるのはシールドアタック。
おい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 、よーし、いいぞ、やっぱマネシャ強え。よし、このまま一気かつに攻め立てるぜ。よし、なんだ今のは。うん、とりあえず倒したよな。よしよし、いいぜ。中央へ向かってみるか。敵が湧いてきそうだしね。よし、とりあえず中央に行こう。でも C を取り返さないことには始まらない。敵が湧いてこなかったか。よし、ここは取ってもらおうか。お願いします。うーん、E に向かうのに向こうか。よし、B に向かおう。 C にやってきたら5番さんと一緒に迎撃をしたいと思うのか。5番さんも別の中継に向かったか。よしよし、いいぞー、いい感じだ。敵はどっちに来る？ C に来たか。よし、 C を取り返しに行くか。わし、ガラキなら取りに来るのに C。 試合は圧倒的だな。よしよし、いいぞ、行くぞアトラス、お前の近く。おっと、2機いるか。どっちも向かってくるかもしんねえが、それならそれでおとりを買うまでよ。ほい、これは危険か。よし、ほいほいほい、おーおー、だから味方も駆けつけたよな。よーし、いいぞ。あ、しっ、おあだ、ナイスタックルじゃねえか。おはー、だがもう試合は決まりだな。いや、最後まで油断禁物だ。何が起こるかわからねえから、勝負はとりあえず2番さんと一緒にここを防衛しよう。よし、俺が前に出る。城のやつを頼む。そんなまっすぐに出てけてちゃダメだぜ。ああ、ひどいからやつの方がいいか。よし、ここは深追いはせずにおとなしく SFC に。 SFC じゃねえ、それはスーパーファミコンだ。サブフライトシステムに乗っていこう。クロスレンジに持ち込んで仕留めようぜ。ほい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 、ほらほら、よーし、さすがにあれは抜けるだろう。いいよ、これは耐えられんだろう。おーし、ナイスだ、あ、助かったぜ。よし、中央に向かう。待っていろ、1番さん、やつら、いや、仮に俺たちが倒れてもやつらの目を釘付けにするんだ。おいおいおい、シールドアタックしたい。ブーストが消えた。おお、やるじゃないか。ありがとう、助かったよ。お疲れ様でした。アトラスは強いじゃねえか。まあさすがにスタンダードではちょっとあれだけどね。コスト戦ならかなり強い機体になるんじゃなかろうか。今回は結構活躍できたような気もするんだが、でも結構落ちた気もするんだよな。さあ戦果はどうかな。4位じゃねえか、なんてこった。おお、味方が優秀すぎたんだ、震え声。さて、ダメージは4165。よしよし、まずまず取れた方だな。さすがだぜ、ありがとう、デインさん。いやー、やっぱ、シルタルタックマネシャが気持ちいいですね。そして、エールストライクの数も1票。いやー、素晴らしい。やっぱりね、毎試合味方にアトラスがいるんで、躊躇してましたけど、今回はいなかったんでね、やっと乗らせていただきました。いや、ほんと優秀ですね、アトラス。マシンガンも、レールガンも。いやー、強い強い。シールドアタックがやっぱ有用ですね。変形での戦闘はちょっとあんましてないですけどね、今回は。また、機会があれば使ってみたいと思います。それでは、本日もご視聴の方ありがとうございました。失礼します。